その後にカタカナで八幡というふうに刻印されています。でこちらの刻印、先ほどと、違いまして、年代とかが書かれているわけではないのですが、こちらのカタカナですね、八幡というふうに表現されている、その刻印は、かなり古いものではないかということで、昭和の初期ぐらい、早くてもそのぐらいではないかということで、かなり古い鉄骨の、ものが使われているということが、この刻印からも分かっております。こちらの方は、こういった鉄骨の工場から。